こんにちは。プランツカウンセリングヒーラーのまさこです。いつもご視聴いただき誠にありがとうございます。前回の投稿からしばらく空いてしまいましたが、お盆や夏休みはいかがお過ごしでしたでしょうか。私も留守がちだったのですが、ベランダのバラやハーブたちはなんとか枯れずに頑張ってくれていました。こちらのレモングラスも思いのほか大きく成長していましたので、今日はこのパワフルなレモングラスとともにお届けしたいと思います。レモングラスはフレッシュハーブとしてもドライハーブとしても、こちらを水蒸気蒸留法で抽出した香り成分のアロマも大変よく使われています。レモングラスは熱帯アジア原産のイネ科の多年草です。タイ料理などの食材としてトムヤムクンなどに使用されるアジアではとても有名なハーブです。西インド産と東インド産のレモングラスがありますが、日本で育てられているレモングラスの多くは西インド産です。最近は東インドレモングラスも増えているようです。葉や茎にはシトラールという香り成分が含まれていて、胃腸の不調改善や感染症予防、発熱や炎症の緩和、心身のリフレッシュなどを目的にメディカルハーブとしても用いられます。シトラールは強い抗菌力がありますから、白癬菌などの真菌に対しても効果が期待できます。胃腸の働きを助けて消化を促進し、脂肪の分解を促す作用もあります。レモングラスの爽やかな香りは脳を活性化すると言われています。集中力と記憶力を高め、仕事や勉強の前、車の運転時やスポーツの前なども役立ちます。ある研究によると、レモングラスの香りを嗅ぐと認知症の改善効果が見られたという結果もあるそうです。私はよく玄関や靴箱の、お掃除の最後にレモングラスのスプレーを使っています。抗菌・口臭効果、虫除け効果、虫の嫌がるシトラールという成分が蚊やハエ、ダニ、ノミなどの虫除けとしても効果が期待できます。レモングラスは家に植えておくと蛇を寄せ付けないということで、秋払いとして植えられたり、第六感を働かせる手助けをしてくれるとも言われています。レモングラスの花言葉は爽快、爽やかな性格、凛々しさです。まだ残暑が続きますので、レモングラスやミント類などの香りで夏の終わりを爽やかにお過ごしになってみてはいかがでしょうか。この動画では人生100年時代に健康長寿で自己実現し続けるために、植物の力で心身を癒し、あなたらしく輝けますように、植物のピュアなエネルギーとともにお届けしています。それでは今日も良い一日をお過ごしください。ご視聴ありがとうございました。